はい、どうも鳥さんです。本日は何かな。はい、ということで何でしょう。はい、テストです。テストね。はい、わかりました。もういつも大体楽勝ですもんね。そうですね、今回はただ、はい、全問正解できるか難しい。え、本当、私今ちょっとね、この収録タイミング的にですね、まあ花粉がしんどくてですね、頭働かないんですよ。ちょっと鼻声ですしね。ちょっとね、まあでも頑張りますよ。はい、はい、何でしょう。はい、鳥さんもご出演されていらっしゃる、はい、アニメバジリスク。おー、バジリスク。甲賀忍法帳。はい、はい、こちらの甲賀万事谷衆、うん、伊賀つばがくれ衆の声優を、はい、全員20人、はい、10人中ずつね。はい、おお、いけんじゃないですか。どうですか。はい、私も入れていいんですね。じゃあ、はい、じゃあ、まあ、じゃあ甲賀万事谷からいきますか。はい、じゃあね、どうしようか、並びどうしようかな。まあ、じゃあ、まあ私一応いますね。源之助さん、はい、小林清さんでしょ。はい、早水理沙、宮林さん、氷河ね。で、北川さんね、霞ヶ浦ね、上田陽水ね、あと誰だ、千々和さん、丸岡さん、丸ちゃん、木村遥ちゃん、あれ、あ、ちょっと待って、あと誰がいるの。あとは伊賀、あ、じゃあ甲賀でしょ。男女を源之助、氷河、左衛門、ほこい、影朗いたよね。行部、千々和さんも行ったもんね。正源行って、丸ちゃん行ったから。あれ、もう全員だよね。あれ、あと一人。十兵衛も行ったでしょ。あれ、甲賀。1、2、3、4、5、6、7。え、お声も言ったもん。体のでっかいあいつが。あ、ジョウスケだ。ちょっと待って、やべえぞ。あ、ごめん。ちょっと待ってね。一回置いといて。やっべ、今のですげえ動揺して、俺全部が吹っ飛んだんだけど今。やばい、これ怒られちゃうよ。一人だけってなんだよ。ジョウスケ。京田さんでしょ。奈々ちゃんでしょ。早見さん、宇都宮さん、青野さん、宇保健さん、みゆきちゃん、あと渡辺美沙さん、あとは、井川。あれ、ちょっと待って。井川ね。あ、ジョウスケ、平良勝井。井川、どこまで8人言った。あと誰言ってない。柳くんでしょ。矢沢丸。井川でしょ。ちょっと待って。おげん。で、まあ、おぼろど。明け絹言った、天禅言った、年季言った、陣五郎言った、老妻言った、青野さん言ったもんね。老妻ね、はい、んであと誰言ったっけ。あと、あ、でみゆきちゃん言ったでしょ。やらあと一人だよね。あれ、あと、ウォーケンさん行ったもんね。あ、あ、片野くんだよ。小四郎だよ。はい。でも、危ねえ。おー。他にもまだいますからね。レギュラーメンバーね。すごかったですよ。
大平徹さんもいらっしゃいましたしね、立木さん、杉田くんが親子で服部半蔵ですからね。で、柳生宗則が、若本さんで、で、あとね、麦人さんもいらっしゃったね、天海ね、あと斎藤貴美子とかもいたからね、オフ会。でも、レギュラーメンバーこの辺じゃないですか、多分。お見事。はい、危なかったですね。やべえやべえ。ちょっと頭働いてないな、花粉のせいだな、これはな。忘れるわけないですよ。ね、ということで、無事、見事に全問正解いたしました。よかった。はい、ということで、またお会いいたしましょう。バイバーイ。